目利きチャンネルのねねです。今回は恵方巻きを作りたいと思います。イエーイ。今日はこの100均のね太巻きを作るやつを使って作ります。じゃん。まずはお米を詰めます。入れます。はい、頑張ってー。ほいした、ほいした。しゃもじの方がいいね。え、あのヘラの方がいい。ヘラ大丈夫、それでいける。ねねばガンガンいってる。はい、感じ。もう気持ち入れてもいいかな。オッケー。ママもうちょっと入れていい。ダメ。もうちょっとね、いっぱい入れた方がいいな。この見てパパ、いい感じ。いい感じだね。で、そしたら今度ね、ね真ん中をね、くぼみを作ってくれる。こんな感じ。なんとなくいい。なんとなんと。この子、端に寄せて。ここです。こんな感じで真ん中をね、こんな感じ。入れます。じゃーん。エビと錦糸卵。あ、見てよ。わ、超うまそう。これはイクラとキュウリ。決めようぜ。まずドレス。箸の方がいいか。いや大丈夫。もうちょっと入れてもいい。いいの？うん。お、大きいの。でこれがカニとウインナー。でこれがプルコギ。お肉。じゃあまずねねは深い方に卵入れてみようかな。あ、いいよ。入れていいよ手で。お寿司屋さんも手で握るじゃん、こうやって。これ手でやってもいいよ、ソーセージだったら。うん、ソーセージだったら。そう、このね、はい、真ん中にね、入れてね。はい。納豆も入れて。納豆も入れて。納豆もザワーって入れて。まあ、いいか。そうそうそう。じゃあ、エビいく？すごい大盛り。納豆大大。納豆どれ？納豆も入れちゃう。キキは大好きな納豆を入れます。あとお米入れないとだ。キキ入れたいな。どこに入れて、うん、これ全部覆いかぶせればいいの。そう、上に。あ、サンドね。もう一本ぐらい。よし。あ、食べちゃう。オッケーオッケー。よーし、オッケーだ。意外と米使うね。これ2合用意したんだけど。そう、もうなくなっちゃいそうだね。うん、具だけが残る。いい感じ。あ、いい感じ。そしたらその蓋をグッとしちゃいます。卵入れる。ガガッと、うん、グッとと、キキもいくよ。あれ、グッと蓋をして、卵食べれる。あ、もうちょい米入れていいよね。キキも入れたい。うん、キキももうちょい多めに入れた方がいいかもしれない。これは、これあっち。これに、キキたち入ってね。ね。よし、キキもグッと押して。ギュギュギュ。お、いい感じ、食感が。形できた。お、あ、いい感じじゃない？いい感じだよ。で、そしたら、こっちにギュって。最後に。そしたら、巻きます。すげえ。すごい綺麗だね。近い近い近い。ヒントどころじゃないよ、もう。手前のこの辺にドンって言っておく。ちょっと待って、ゆっくりで大丈夫。蓋開けようか。せーの、ほい。じゃあ開けて。待てよ。起こして。いけるよね。せーの。おー、すごい。下下下。すごーい。いいね。そう、最後ギュッて。お、できたー。お、すごいすごい、これでいいんだよ。完成じゃん。入ってる。すごい、美味しそう。切ってみる、うん、せっかくだから。 OK、 じゃあパパに切ってもらいます。うわ、綺麗ね。クラブちゃん持ってくる。包丁濡らした方がいいのかな。お、すごい。お、いいね。ママ、うまくいけつけや。もっとアップ。これはうまい。チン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 。いい感じじゃん。お、いいね。うまそう。
一本一号だよ。ダメだよ。いいじゃん。切った方が食べやすいから。本当はその方位に向かってこの一本丸々を無言で食べるんだ。ああ。食べちゃいけないよね。ガブリっとね。結構大変だよね。じゃあいただきます。いただきます。じゃあ、これキキ、ちょっと納豆の部分、そこだけ。ママ、これ飲みた。あ、これね、はい、どう？おいしい。いただきます。うん、うまい。肉うまい。肉何これ？これね、プルコギ。なんかもう味付けのやつ売ってて、プリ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 。これ挟んだらうまいかなと思った。普通の米ちょっと残ってるけど、いる？うん。ねねの食べる？あ、食べる。ねねのいただきます。ケキも食べてる。ケキのも食べていい？うん、飲み物飲んだよ。うん、うまいね。それ食べた。うん、ここキすごい食べたよ。パパ見てた？うん。お、元気。元気に食ってんやん。うまいよ。ドミノ、ドミノっていうか、ジェンガ、ジェンガだよ。踊るの？うん。何？これ？そう。あ、そうそう、鬼それ。何？ちょっとやめろ。そう、豆って。このお兄さん、かわいいお兄さんだね。うん。うまかった？じゃあパパ食べるか。これ豆だ。ごちそうさま。豆ってこれ。美味しかった。ありがとう。パパ、これって豆。じゃあ、あとはママとパパでじっくり食べます。納豆うまいんだけどね。子供出たらダメ。うん。すごい人引いてる。引き割りもダメ。もう何がおかしいか分かんないもん。え？いや、笑ってるけど。ただただ不快でしかねえ。うん、エビうまい。エビうまいよ。なんか、塩気があるな。チラシ寿司の時もそうだったよね。すっげえ腹いっぱいになるよね。やっぱ、米に砂糖が入ってるからなの？これも？はあ、これも？もう決めすぎて砂糖なんでも酢みたいなやつ使ってるから、うん、そのやつにもう入ってるよね。ね、なんでも酢。なんかあんの？すげえ態度悪い若造で、なんでも酢みたいな。小僧、てめえなんでも酢ってなんでだよ。すげえ腹いっぱい。同じく、バイバイする？何そのじゃあ、ごちそうさまでした。ダメ。また見てね。ダメ。来ると思った。バイバーイ。